お世話になります。一人でございます。今回はですね、4大サマーイベントの第1弾のイベント大量発生が始まりましたので、やっていきたいなと思います。今回出現するポケモンは、パルデアでピチュー、北上の里でピカチュウ、ミミッキュー、ブルーベリー学園でライチュウとライチュウのアローラの姿が出るということでございます。で、今回は色違いのポケモンがね、非常に出やすくなっているタイプのイベント大量発生なので、相当確率高いです。ただ、証は特別つきやすくなってるやつとかはないということなんで、まあ、とはいえね、色違いの確率アップはすっごいので、まあ、今回やっていこうかなと思います。それで今回は、それぞれ1匹ずつね、色違い捕まえていこうかなと思います。じゃあ早速やっていきましょう。ピチューからやっていきましょうか。ピチューは、パルデアなんで、こんな感じで、普通にたくさんいまして、まあ、この中から選んでやっていくって感じなんですが、どこ行きましょうか。ここが良さそうかな。変なとこにいんな。ここできるかな。めっちゃ変なとこなんだけど。まず、レッツゴーで倒していきます。ちょっと、アルセウス遅いな。まあ、それで、色違いのね、確率を最大にします。なので、とりあえずやっていきましょう。はい、さらに少なくなってきたが表示されてから、まあ、10匹ぐらいですね、倒していきます。さらにね。はい、10匹倒したら、そしたら、レポートを書いておきますと。で、そこから、ピクニックを開いて、でピクニックを開けないピクニック開けないピクニック開いてで料理をしていきますと。でキパップ塩スパでいきましょうか。まあ他にももちろんレシピいっぱいありまして、まあ私今回チビチビつけていきます。別にチビチビより単純に色違い欲しいだけだったらデカデカのが見分けやすいからいいと思うんですが、まあそこはお好みでいきましょう。輝く2つのチビチビでいきましょう。でちょっとピチューは確かね見分けにくいんですよね結構。だからどうやってやるかはその人それぞれにもよりますけど、まあ僕はちょっと遠くから見分ける感じでちょっとやっていこうかなと思います。いけるかな。すげえ自信がねえわ。え、来たんじゃない来たーかな来たんじゃないおい、やっと来たー。確かに来いわ。これ見分けられるわ。おっそ、何分かかったんだ。もう1時間半ぐらいかかったぞ。どんだけ確率。めっちゃみんな騒いでるし。やっと来た。マジでおっそ。ようやくだよ。こんなこと今までなかったよ。どんなに見分けにくい色違いでも、色違い確率アップ大量発生では30分で出てきたんだけどな。まあ V はなしと。はい、レベル21、天使のキス、ほっぺすりすり、割れた組は甘える、特攻下がって防御上がるやつ、特性静電気、それでついてないんかい。ピカチュウ行くか。まあここでやるか。あ、上にいるわ。ここで良さそうだね。行くぜ。あ、あれじゃない？これじゃない？きたー！きたー！オッケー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 ！レッツゴー中に出てきた！これだよ、これ、本来。本来これなんだよ。本来の色違い厳選っていうのは。多分10分もかかってないかな？オッケー！で、強さ見ていきましょう。放電10万ボルト、光の壁、雷、特攻上がって攻撃下がる性格、いいじゃん。特性静電気で来ない1回。あと19分残ってるから先にライチュウ、まあそれ最後にしたかったんだけどな俺的には。出なかったから先にちょっとミミッキュー行きましょう。ここ行ってみる。うーん、ちょっとまたレッツゴーでやろうかな。俺に見分けられなそう。違うね、全然違うね色。やっぱ普通の体の色が全然違ったわ。明らかに全然違ってすぐ分かった。しかも一発で出てきた。よかった。30分以内で全然出てきた。全然言ってない。オッケー、ナイス。防御だけ V。
でテラスタイプゴースト、シャドウクロ甘えるじゃれつく痛み分け、素早さ上がって特防下がる性格の特性ボケの子はこれんかい、明石こねんかい、こういこう、あいっぱいいる、ここなら厳選しやすそう、ここでやろう。さらに少なくなってきた、オッケー。翡翠姿今後も出る、なんでわかるんですか、教えてください。わからない俺、ちょっと何が出るかとか。あ、いる？いる？嘘、いる？え、いた？いる？いないっしょ。右？マジ？ちょっと待って、こいつか。あ、いってる、いた。全然わかんねえ、全然わかんなかった。ありがとう、危ねえ、みんなありがとう、危ねえ危ねえ、俺もう見えてなかったんだ、全然今わかんなかったわ。よかった、コメント見てて。危ねえ、みんな教えてくれてありがとう。あぶね、みんなのおかげだ。あぶね、よかった。これでだいぶ短縮できたぞ、時間。あぶねありがとう。なんもない。V なし。尻尾を振る影分身、光の壁10万ボルト。素早さ下がって防御上がる性格。静電気で。ついてない、みんなのことを信じることも重要だな。俺全然信じてなかったもん、言われても。正直どうせいねえだろ、つって。思ってたけど。いたんだね。それで結構言ってくれる人も多いからね。見間違いで言ってくれる人っていうか、それ、多分違うと思うんだけど、みたいな。他の人も間違いでしょって言う時結構あるからさ。俺もう基本的にあんま信用してないから、みんなのこと。俺の配信結構長いこと見てる人だったらわかると思うけど、結構、いや、あれさっきの違ったよ、みたいなこと結構あるじゃん。他の人が見てくれて。俺あんま基本的にそんな当てにしてないんだよ、みんなのこと。どうせそれ光の加減でそうっぽく見えただけだろう。あんま信用してないんだよ、みんなのこと。いたー、ローラライチュー、いたー、すげー、いいね、お前いい生活してんじゃん。コバロンでレッツゴーしてる人初めて見た。でも意外と悪くなくね、思ったより使い勝手悪くないんだけど。あれ、これじゃない、違う、こっちじゃない、きたー、早々に来たー。いや、これ多分今まで他の色違い見逃してる説あるな、ガチで。やっぱ色違い見やすいやつをすぐゲットできてるもんな。速攻来たわ、オッケー、ゲットできなかった。俺の大好きなリピートボール、捕まえてやる、ゲットだぜ。防御ダメかも。ジェラスタイプ電気、あ、めっちゃ可愛い。鳴き声で仲良くする、尻尾を振る10万ボルト、特防下がって素早さがある性格の特性サーフテール、エレキフィールドの時素早さが2倍になるやるね。ちゅうことでラスト証見ていきましょう。はい、ということで今回ね、非常に見分けにくいですが、なんとか色違いね全てコンプリートしました。なかなか大変でしたね。ただ特にね、アローラライチュなんか珍しいんで、君ら、イチューの子を捕まえちゃいなよ。